ましてアスラボの片岡です。本日は料理人の企業成功を支援する横丁コミュニティのご紹介をさせていただきます。まず自己紹介をさせてください。私はリターンこそが最優先の不動産投資ファンド、ヘッジファンドで働いていました。はい、大変申し訳ございません。大丈夫ですか。はい、改めましてお願いいたします。はい、じゃあ改めまして、はじめまして、アスラボの片岡です。本日は料理人の企業成功を支援する横丁コミュニティのご紹介をさせていただきます。まず自己紹介をさせてください。私はリターンこそが最優先の不動産投資ファンド、ヘッジファンドで働いていました。しかしリターンの追求だけでなく、投資によってより良い社会を作りたいと思い起業しました。当初は社員寮をシェアハウスにするなどシェアリングビジネスを行っていました。駐車場を畑にした元麻布農園では子ども向け農業スクールを開催していました。そして次に挑戦したのが地方のシャッター商店街にある廃墟ビルの再生です。この廃墟ビルの再生を横丁として成功させ、今全国で事業を行っています。今日はこの横丁コミュニティの話をさせていただきます。まずは動画をご覧ください。あちらの席が空いてます。スタメンさんご案内します。いらっしゃいませ。1000個以上のお店が集まります。権利金20万円だけでオーナーシェフになれます。どこに座ってもすべてのメニューを注文でき、お会計は1会計で終わります。全店舗のデータを収集し、経営改善に役立てています。シェアリングによって経営効率を高めています。オーナーシェフ同士の毎日の会議によって経営改善を行っています。共に学び成長するコミュニティ価値がここにはあります。まずは横丁コミュニティは何かをご説明いたします。リアルな場所、シェアリングオペレーション、コミュニティ価値から成り立ちます。そしてより効率的な経営を行うため、 IT ツールやデータを最大限活用しているのが大きな特徴です。いたさん .com という IT ツールを使って場所とお店を持ちたい料理人をマッチングしています。たった20万円でオーナーシェフになれるリアルな場所があるため、拡散力がとても強く、募集店舗の10倍以上の出店希望が集まります。このため技術力、成長意欲が高い料理人だけを厳選して集めることができます。ホールスタッフ、洗い場、ドリンクの仕入れなどはすべてシェアリングされており、個店と比べて大きく運営コストが下がります。また全国の売上データをシェアし、メニューや価格の改定も随時行います。横丁コミュニティでは毎日経営会議を行っており、経営改善を行っています。今後はいたさん .com にチャット機能を予定しており、全国の意欲ある料理人がつながります。食材の情報や調理技術の交換など、全国規模で仲間とともに成長していきます。人気メニューのレシピを全国の横丁間で交換することによって成功を分かち合います。レシピを公開した料理人にはレシピ利用料が入り、お互いがウィンウィンの関係になります。このように料理については個店のオリジナリティや価格帯を維持しつつ、オペレーションコストはフランチャイズチェーンレベルまで下がります。つまり横丁コミュニティは個店とフランチャイズの良い部分だけで成り立っています。横丁コミュニティは料理人の企業支援が目的なので、メディアからとても注目されます。メディア効果や魅力的な個店の集合によって、横丁の集客力は大手チェーンと比較して大きく上回る結果となります。また同エリアのチェーン店と比較すると、坪売上で 40% 以上上回り、また
シェアリングオペレーションで低コスト運営が可能なため、オペレーションコストも下がって料理人の粗利は 35% と手取りがとても大きくなります。この結果、中華料理の店主は年収1000万を超えることになりました。バルの店主は新築一戸建てを購入しました。アスラボの横丁コミュニティは人がいない、利益が低い、そういった飲食業界にあるさまざまな問題を解決し、多くの成功者と幸せを生み出す幸せ創造産業です。今後の展開をお話しします。イタサン .com のおかげで多くの出店希望が寄せられています。この出店希望に応えるべく、地方だけでなく東京、大阪など大都市圏で出店を加速していきます。さらに、このオペレーションノウハウと IT ツールを活用するモデルは、まちづくりを行う電鉄、地域デベロッパー、自治体、NPO から大変注目されています。現在、東京都心のほか長野など複数のエリアでフランチャイズや事業連携の話が進んでおり、パートナー企業とともに成長スピードを一気に高めていきます。自社事業とパートナー企業とともに日本全国で300カ所以上を目指しており、この時の横丁コミュニティ全体の売上は1000億、アスラボの売上150億を目指しています。我々の最終的な目標はグローバルなコミュニティとなることです。インバウンドの最も強いニーズは日本の食文化だと我々は考えています。この日本の食文化こそ我々が持っている最高のアドバンテージだと考えています。グローバル展開は横丁コミュニティで成功した料理人を世界に出していく、横丁コミュニティで蓄積したデータをベースに外国人が日本の料理で起業できる、フランス人がフランスでおでんをやったり、アメリカ人がサンフランシスコで焼き鳥をやったり、そんなことを夢見ています。我々のミッションは飲食業界にイノベーションを起こし、日本の食文化を世界に誇るグローバル産業にするです。そのためには多くの皆さんのご支援を必要としております。今日はこのお願いに上がりました。ありがとうございました。